来たかな。来たの。そういえば映画は一言で言うとあれでしたね。スパイダーマンを B 級グルメにして最新の要素にしたもの、 SNS みたいな雰囲気を追加したものでした。またね、映画も見たりとかしたいと思うんで、何か何でもいいんで、ご要望とかあったらコメント書いてください。お願いします。バイバイ。1、2。あ、かわいい。